J'arrive, Michel。こんにちは、ミオールです。シャンノス歌唱で扱われる歌の韻律、オーラミーター、それの4行連を前回から取り上げていますが、今回は、4視脚の詞形ですね。前回は5視脚でしたが、今回は4視脚ですね。アンリーネ・ヘヘルヘーマニャフというものですね。それではこれを見ていくことにしましょう。オーラミーター、歌の韻律には3つのタイプがあるとトルナーは言ってるんですが、そのうちの2つ目が今回取り上げる 4視脚のタイプですね。でトルナーが挙げている例はですね、オンラ・オ・スーラ・ウォインのですね、ここに挙げてある詩ですね。これはアッシュリングと呼ばれるジャンルに属するもので、ビジョンの中でですね、アイルランドを象徴するような、美しい女性が現れるという、そういうタイプの詩であります。この詩形はですね、4行にわたって同型 4A というタイプなんですが、1行あたりの視脚の数がですね4つですね。つまり強制母音が4つあるわけです。で4つあるうちの前半の2つですね、それが母音口音を成しているという、そういう詩形になります。それで行と行との間の、母音アムスというのもあります。それではこの詩をちょっと読んでみますね。Kostive aun schientjes met tra in je, as min of klein werd gnaschen tel, for schiel flach is sige del arsa gel, har tige fa irsche ganska na re というふうになりますね。先ほど見た、この詩ですけれども、これについてですね、少しだけ解説を加えておきたいと思います。Costuve a un cinche, onro o sulovoin という詩人の詩ですけれども、それの第一連ですね。先ほど触れましたナハシュリンギーという、パット・マルダウニーが編纂し、注釈や翻訳をつけた、詩集がありますが、ここにですね載っている英訳を参考までにですね一連の部分だけですけれども、先ほどの詩のテクストの対応するところにですね右側に掲げております。ご参考になさってください。それで少し分かりにくいような単語について簡単な注がついていますので、それを見ておきたいと思います。その前にですね、グローニャ・ウィールの曲というふうなことが書いてありますけど、これは、この歌がですねグローニャ・ウィールという歌のエアでもってですね歌われたということを示しているんだと思いますね。もともとオーラミーターというのは歌の韻律ですから、そういうことがあって自然だと思います。この本の中にはですね、そのグローニャ・ウィールの楽譜も載っています。それでは単語の方なんですけど、1行目の最後にある、形としてはそのまま言えば NJ だと思うんですけれども、これを成り立ちを見ますと、これはイニエで現代のアイルランド語では普通イニエという昨日という意味の単語ですね。これのことです。それからあとはそこに書いてある通りなんですけれども、この本はですね現在はひょっとすると入手しにくいかもしれませんが入手する価値は多分あるだろうと思いますね。元になったものは例のディニーン神父のですね、辞書で有名なディニーン神父の、エディションがあります。